あら、エペル。歌の練習をサボって鳩とおしゃべり？あ、フィルさん。あれはポムフィオーレ寮長、ビルシェンハイト。うわ、近くで見ると整いすぎてて迫力ある。あいつ、おめえより1メートルぐらい足が長いんだぞ。そこの信者がたち。ほな、俺様たちのことか。他に誰がいるのよ。うちのエペルは今大事な時期なの。 VDC まであと2ヶ月を切ってる。泥も落としてないジャガイモと遊んでいる時間はない。レッスン中のこの子にちょっかいをかけないで。はぁ？なんだよそれ。僕たちは邪魔するつもりじゃ。ビルさん、そげな言い方やめてけ。これは僕が。エペル、家業と作業の音を濁らせるのをやめなさいと何度も言ってるわよね。感情が高ぶったくらいで芝居が崩れるようじゃお話にならない。到底真っ赤な毒リンゴにはなれないわ。さあ行くわよ、エペル。でも僕、本当はこんなこと。私との約束忘れたの？いいから来なさい。ちょっとあんた、寮長だかなんだか知らねえけど、そいつ嫌がってんじゃん。出会い頭にジャガイモ扱いとは、バカにしてくれるんだぞ。おい、お前ら、揉め事は禁止って学園長に散々言われてるだろ。そうだよ、僕は大丈夫だから。ジャガイモ風情が私に物申そうだなんて、いい度胸ね。食後のウォーキング代わりにちょうどいい。かかってきなさい。マッシュポテトにしてあげる。全力でかかってきなさい。覚悟ができているなら武器を取れ。わかりました。許可しよう。もう遅すぎ。見ていられないね。シーズ、光栄に思いなさい。静かに。ただじゃ済ませない。わかった。なるほど、感謝なさい。嵐をとどろけ。おやおや。あなたが耐えられる。マレーさんにお祝いいただき光栄です。祝福するぞ、アーシェングル。僕の目的はお前じゃない。行こうか。許可しよう。感謝なさい。笑えないな。無様だわ。覚悟はできたかい？これはどう？異論はない。分かった。風を運べ。身の程を知らん。覚悟するのね。これでどうだ。ほら、僕は誰よりも正しい。全ての動きがドタバタしてて見苦しい。美しさが欠片も感じられない。
100点満点中5点。次から喧嘩を売る相手はよく選ぶことね。はあ、みんな僕のせいで。あら、私まるで悪役ね。でも元はといえばエペル、ホリデー中にレッスンをサボってたあんたが悪いのよ。 VDC で優勝するためにはまだまだ課題は山積み。楽をして一番になれると思わないで。さあ行くわよ。はい、みんなまたね。